デイリープラネットのケントです。ああ、支援のコメントなら財団から発表してる。確か。いや、美人を見るとつい書かないでくれよ。バットマンの行動をどう思われますか？デイリープラネット、うちが出資してる新聞社だったかな。市民の自由が踏みにじられている。恐怖に怯えています。真実は違うかもだ。いいえ、バットマンは法を逸脱してる。デイリープラネットが法に縛られぬ者を批判するのは偽善ではないのか。違うか。君らは赤いマントのヒーローが猫を助けるたびに一面トップで書き立てる。だがあのエイリアンは地球を破壊しかけたんだぞ。止めないと大変なことになる。世間はそうは思ってませんよ、ウェインさん。俺はゴッサムの人間だからな。ピエロ姿の異常者に悩まされた過去がある。いやあ、ブルース・ウェインとクラーク・ケント。いいね、まさに感動のご対面だ。どうも。どうも。どうも。いやあ、レックスです。よろしく。おすごい握力だ。喧嘩しない方がいいよ。いや、ようやくメトロポリスまで来ていただけた。君の酒を飲み干しに来た。どうぞどうぞ。もしよかったら僕のラボにも遊びに来てください。パートナーになれるかも。と言ってもブラックな研究ばかりだけどね。